はい、皆さん。では、第3課、教科書の44ページの3課に進みたいと思います。では、まずテキストを読んでみましょう。後に続けて、読んでください。Shmai David, Shmai Yoshimi, Ible Radichimind, Dadichizima Mindir Dosparth, Adichi, Nakadu Ruskrus, Radimindi Gair Vardin, Ichwara Pale Droid, Achi, Ydych chi'n mynd i siopa? Na gadw. Dydw i ddim yn siopa heddiw. Rydw i'n mynd am dro gyda Rhian. Ac wedyn, rydyn ni'n cael cwpaned o goffi. Aha, dyna Rhian. Pa gaffe? Ydych chi'n mynd i caffe Condis? Ddim yn siŵr. Rhian, ydyn ni'n mynd i caffe Condis? Na gadyn. Rydyn ni'n mynd i Mark Lane. はい、こういう会話です。では、ちょっと語彙を見てみましょう。次のですね。はい、じゃあ、語彙、46ページの語彙を読みますので、後に続けて発音してください。まあ、あるいはね、この日本語を言うので、その後に続けて、その後に皆さんで、このウェーズ語の単語を発音してください。その後私が、ね、発音します。行きましょう。喫茶店。カフェ。カフェ。コーヒー一杯。クパネドコフィ。クパネドコフィ。授業。ドスパルス。ドスパルス。サッカー。ペールドロイド。ペールドロイド。これはちょっともう英語ですからね。カフェコンティス。マークレイン。これ両方とも、この会話文の舞台になっているランピターね、サンベトル・ポンツ・ステファンの中心に本当にある喫茶店です。動詞いきましょう。食べる。ブイッタ。ブイッタ。取る。食べる。飲むなど。カエル。カエル。歩く。ケルゼット。ケルゼット。運転する。ガリ。ガリ。行く。ミンド。ミンド。散歩する。ミンダムドロー。ミンダムドロー。授業に行く。ミンディル・ドスパルス。ミンディル・ドスパルス。仕事に行く。ミンディル・グワイス。ミンディル・グワイス。町へ行く。ミンディル・トレー。ミンディル・トレー。学校に行く。ミンディル・アスコール。ミンディル・アスコール。買い物をする。ショッパー。ショッパー。飲む。アベッド。アベッド。はい、こちら地名です。英語名ではカマーゼンと言いますが、ウェーズ語ではカエル・ヴァルディン。カエル・ヴァルディン。はい、目的を表す表現。買い物をしに。イーショッパー。イーショッパー。これスポーツをしに。イーホワライ。イーホワライ。はい、前置詞、誰々と一緒に。ギター。ギター。はい、こちらの単語、今、前のね、会話のページのところで、ね、私、手書きで丸が書いてあったんですけど、これね、規則通り読むと、これってガダですよね。ガダなんだけど、中にはギダって発音する。ちょっとルールから外れていますが、ギダって発音する人もいます。
はい。時を表す副詞。毎朝。ポッポレ。ポッポレ。毎日。ボプティーズ。ボプティーズ。今日。ヘッデュ。ヘッデュ。今。ナウル。ナウル。今朝。アボレマ。夜に。アナノス。アナノス。時間的に早く。これも前の課でやりましたね。アンカナール。アンカナール。その他の表現。それから。アークウェディング。アークウェディング。どこへ。イプレ。イプレ。ちょっとわかりません。ゼマンシュール。ゼマンシュール。どの。パー。パー。どの喫茶店。パーガフェ。パーガフェ。もちろん。ウルスクルス。ウルスクルス。はい。こちらが5位です。では、はい。まず3の1として、シュマイという表現をやりましょう。前の課でご機嫌いかがっていうので、シュディヒっていう表現がありました。で、シュマイっていうのも同じような表現です。で、これ作りとしてはですね、こうやって、シュマイって検索するとこういうのいっぱい出てくるんですが、ね、シュマイ、シュマイって。ね、で、この作りがこんな風になってるんですね。sit っていうのがどのようなっていう意味です。シュリヘイもそうでしたよね。で、その後に前っていうのが出てるんですね。前っていうのがね、次の課でありますけど、英語の is にあたる表現です。ボッドっていうね、英語の be 動詞にあたる言葉の三人称単数の現在形なんですね。で、その sit 前っていうのがなまって、シュマイってなっています。で、このね、シュマイっていう表現って、もうほとんどなんか英語のハローと同じように使われていることがあって、なんかシュマイって言われても別になんかダイアンディオロフ。ね、だから、これシュマイっていうのは、how is it? だから、どんな感じですかみたいなふうにいう意味なんだけど、ダイアンとかね、別に言わなくてもいいんですね。もう、ヘローと同じような感じで言い合ってるんです。シュマイ、シュマイ、シュマイって。だから、ね、そんな風に使うこともできます。このシュマイってちょっとぜひ覚えてくださいね。覚えやす、簡単だと思いますから。はい。では次行きましょう。ちょっとこの課でちょっと新しいのは、否定文です。会話の中で、ダディヒズマンとかね、ダドゥイズマンミンデルトスパルスヘリュー。いうような方言があったと思います。この、5位の中で出てきましたけども、ミンデルトスパルス。これは授業に行くっていう意味ですね。ヘティューっていうのは今日です。で、この最初のところがちょっと今日学習するパターンです。ダドゥイズムアンっていうのね。ダドゥイズマン。で、あとは、どうしようもない一緒です。ちょっとこれ作りを説明すると、はい。はい、アドゥってやりましょうね。アドゥって、その前にルがつくと、ラドゥインってなったり、それからあとこのアディヒンブイタバラっていう答えに対してアドゥって使ってましたよね。ボット動詞、ボットってね、英語の be 動詞になってるやつの一人称単数形です。まあ、現在形です。で、ね、ラドゥインってやったわけですよね、もうすでにね。イとアンがついて、ルがボートについて、ラドゥインとなりました。で、アディヒンっていうのは、こうですよね。R が最初につかなくって、ね、こうやって疑問文になって、その時に答えとして、ね、アドゥ、ナーカドゥって使ってました。で、このアドゥがね、またこうやって見ると出てくるんですよ。こうやってね。ダドゥってなってますから。ちょっと作りを見ると、こんな感じです。アドゥの前に、R じゃなくてドゥがつくんですね。これがね、否定の要素なんです。で、イが来ますよね。だからここまで一緒ですよね。アドゥイって。でね、do だけだと弱いので、こうやってもう一回否定の言葉を言うんですね。この赤字の部分が否定の言葉です。英語の中、not にあたる言葉が、
文の中で2回出てくるんですよ。こうやって否定をね、no, no, no, no って言って否定文作るんです。で、あとはね、この案がつくんですね。で、これで私はこれこれしませんっていう意味になります。はい。だから、私はパンを食べますだったら、ね、raduim buta bara。で、私はパンを食べませんでしたら、daduizim an buta bara。ね。で、この、いわゆる肯定文と否定文との違いは、この案がね、前のいと結びついちゃうんですね。ね、この案っていうのはね、その前にある言葉が母音で終わってるとくっついちゃうんですよ。なんだけど、こっちの場合ってね、その zim っていうのがこうやってポンって挿入されちゃってるんで、zim はっていうね、子音で終わってるからくっつかない。だから、案ってね、こうやってちゃんと分かち書きして、ちゃんと独立した単語になってるんですね。だから、ついついね、よくある間違いが、daduin zim とかいう風に書いちゃう人が多いので、ね、daduizim ですからね。この daduizim an っていう風に4つ単語がありますから、ね、これをちゃんと覚えるようにしてください。ちょっとだから長くなっちゃうんですね。省略がないから。はい。じゃあちょっと練習しましょう。はい。これは、これね、あなた、チーズが好きですかっていう質問です。だからそれに対して、ね、この答え、私はチーズが好きではありませんっていう文です。で、発音してみましょう。Ydych hoffi caws? Nagar du. Dydw i ddim yn hoffi caws? はい。後に続けて発音してくださいね。もう一回いきます。Ydych hoffi caws? Nagar du. Dydw i ddim yn hoffi caws? 次いきます。ビール。ビール好きですかって聞いて、ビールが好きではありません。Ydych hoffi cwrw? Nagar du. Dydw i ddim yn hoffi cwrw? 次行きましょう。これ覚えてますか？コーディンガナルっていうのは早く起きるですよね。あなたは早く起きますか？Ydychコーディンガナル？Nagar du. Dydw i ddim ynコーディンガナル。次。Minder gwaith っていうのはこれ仕事に行くって意味ですね。今日です。Ydych minder gwaith heddiw? Nagar du. Dydw i ddim yn minder gwaith heddiw. はい。最後。ちょっとこれ面白いポストカードですよね。Ydych siarad Saesneg? Nagar du. Dydw i ddim yn siarad Saesneg. これ英語ちょっと見えにくいですけど、英語で喋りますかって言ったら、この女の人をね、いや、カメル語しか喋りませんという答えてるんですね。うん。はい。では、ここまでやりました。はい。続いて、あなたはこれこれしませんっていう文を作りましょう。はい。会話の中でも、あなた今日は授業に行きませんよねっていう文が出てきました。Dydych ddim yn mynd i'r dosbarth heddiw. Ydychっていう文ですね。はい。で、ここを見ると、さっきと同じですね。minder gwaith、minder dosbarth、ね、授業に行くっていうのがいいですよね。heddiw が今日です。だからその前の部分が、あなたはこれこれしませんっていうことを表す部分です。このパターンですね。Dydych ddim、ね、このが、パターンです。この後にいろいろ言葉つけて、例えば、同じですけど、Dydych ddim yn mynd i'r dosbarth heddiwっていうわけなんです。で、この作りは、例えばやった私はこれこれしませんと同じです。ね。Ydychっていうのを使うんですね。で、この Ydychっていうのは、前の課で、あなたはこれこれします。あなた、ウェズ語上手に喋りますねっていう文で使いましたよね。Radych。これはYdychの前に R がつきました。で、R がつかないと、Ydych、あなたはこれこれしますかっていうね、疑問文になりますが、はい。今度やる否定文は、Ydychの前に do をつけて、主語のね、he をつけて、で、them。この否定文ですね。まだ否定の要素が2回出てきます。赤い部分。で、an をつけて、
はい。で、こういうね、あなたはこれこれしませんっていうなるんですね。はい。でね、ちょっとなんか、あなたはこれこれしませんってなんかいきなり言われたらなんか変じゃないですか。ね。それで、よくあるのは、あなたはこれこれしませんよねっていう、そのねっていう、こういう不可疑問文の要素ですね。これをつけるために、アディヒって、このアディヒってこれと一緒ですよね。これをつけると、英語の不可疑問文ってありますよね。あれと同じような、ね、ニュアンス。ちょっとこうやって、言ったことをこうやって確かめるような、ね、そんなニュアンスが付け加わっていって、そう言うとね、自然なウェールズ語になります。この例文読みましょうか。あなたは今日仕事に行きませんよね。Dydych chi ddim yn mynd i'r gwaith heddiw? Ydych chi? で、それに対して、これ A もちろん行きませんですよね。この A、日本語で、はいって言うと、それってのは、その否定文で言った通りですよっていうことですよね。だからね、答えは、日本語だとはいなんだけど、カムリ語では、ナーカドゥ。ね、否定文の答え方なんですね。うん。で、ウルスクルス。ね。で、こうやって言うと、もちろんとかね、いう意味になります。このね、ウルスクルスと同じような意味で、いけませんよっていうのはね、念を押すような答え方に、them ってあります。だから、ナーカドゥ、them って言うとね、いきませんよみたいな感じになるわけですね。こういうね、言い方をちょっと覚えてみましょう。じゃあ、こういうようなパターンの練習をちょっとしたいと思います。はい。あなたはチーズ好きじゃないですよねってやつですね。はい。で、読んでみましょう。Dydych chi ddim yn hoffi caws, ydych chi? Nag ydw. Dydw i ddim yn hoffi caws. はい。次。あなたは、これベーコンですけど、豚肉ですね。キークモーって言います。Dydych chi ddim yn hoffi cig moch, ydych chi? Nag ydw. Dydw i ddim yn hoffi cig moch. 豚肉は結構カンブリー、ウェールズではね、食べられるので、なかなかこういう人は少ないかもしれませんけどね。嫌いな人は。はい。では次行きましょう。フリッサイ。ね、これ皆さんちゃんと食べてくださいね。はい。Dydych chi ddim yn hoffi ffrwythau, ydych chi? Nag ydw. Dydw i ddim yn hoffi ffrwythau. はい。では次です。はい。今日は、学校がお休み。だから学校行きませんよねっていう感じですね。Dydych chi ddim yn mynd i'r ysgol heddiw, ydych chi? Nag ydw. Dydw i ddim yn mynd i'r ysgol heddiw. はい。これでじゃあね、指定文が終わりました。でね、ちょっと今日ちょっと今回のこのたくさん新しいことがあります。はい。今日の会話の中で、私たちは、コーヒー飲みに行きますっていうような表現があるんですね。Rydyn ni'n cael cwpan o goffi っていうやつです。この私たちっていうのが今日新しいね、ものです。それで、こちらをご覧いただくと、ね、クパネとコーヒー。これ語彙で出てきましたよね。コーヒー一杯。で、帰るっていうのが、食べるとか飲むとか、なんか英語の定語にあたる表現です。このラディニンの部分が、私たちはっていうことを表す、ね、パターンになっています。ラディニンで、あとで作りは一緒です。だから、例えばね、私たちは今日、今散歩に行きますだったら、散歩に行くっていうのは、ミンダムドロ。今っていうのは、ナウルですから、ラディニンミンダムドロはナウルというふうになります。で、ちょっとね、解説しますね。はい。ちょっとね、こういう表もご覧いただきたいと思います。英語のその B 動詞がね、この一人称、二人称、三人称とかってありますよね。それから単数、複数っていうこんなような表がね、ありますよね。で、英語の場合は、ね、一人称の単数だったら I am ですよね。B 動詞って。で、二人称だったら you are ですよね。で、三人称だったら is ですよね。で、複数だったら私たちは we are, you で、あなたたちは you are。彼らとかだったら、ね、they are ってなりますよね。だからこれ全部 are ですよね。そんな風に、こうやって、一人称、二人称、三人称で単数、複数って、それに対してこうやってこういう表をよく作るわけですよ。英語ってあんまりね、形が変化しないんですけど、B 動詞だけは変わりますよね。で、同じようにこの、英語の B 動詞にあたるウェールズ語の動詞は bot といって、それがね、こんな風に変化するんです。
今ここに関係するところだけちょっと太字になってますけど、今すでにこのね、アドゥっていう言い方を習ったんですね。で、それからアディフも使ってます。で、今紹介するのはこのアディンっていう形です。この一人称の複数形ですね。はい。で、ちょっと作りを説明すると、ね、このアディンっていう形の前に肯定文があることを示すので、この R をつけます。ね。で、アディンで、私たちっていうのはにっていうんですね。これが新しい代名詞です。にで、私たちってことを表す。で、あとは一緒です。アンつけて、点々点々。で、これが固まると、ラディニンっていうなるわけです。ちょっとこれ読んでみましょう。私たちは毎日学校へ行きます。ラディニンミンデラスコール、ボブティーズ。私たちは毎朝ご飯を食べます。ラディニンブタレイス、ボレ。はい。こういう表現ですね。このラディニンブタレイス、ボレっていうのは、これだったらね、なんか、私たちの家族は、みたいなって意味になりますよね。時々これ、文化なんかを紹介するときに、私たち日本人はとかね、そういうときにも、ラディニンって使います。ね、ぜひ、このラディニンと覚えてください。はい。では次のページ行って。はい。じゃあ、ラディニンで始まる文をいろいろ発音してみましょう。はい。では、後に続けて発音してください。これ学校に行ってるところですね。ラディニンミンデルアスコールヘッデュ。次。はい。ミンデルトレ、町に行くですね。はい。ラディニンミンデルトレヘッデュ。はい、次。ちょっとこれは語彙一瞬出てきませんでしたけれども、パーク、公園に行くです。ミンデルパークで公園に行く。はい。ラディニンミンデルパークヘッデュ。はい、次。はい。ミンダムドロ。これ散歩するですね。私たちは今日散歩に行きます。ラディニンミンダムドロヘッデュ。はい。それから、私たちはウェールズ語を喋ります。カムリ語を喋ります。ラディニンシャラツ、カムライク。はい。はい。ラディニンという言い方はちょっと覚えてたでしょうかね。はい。じゃあちょっと、皆さん大変かもしれませんが、この質問の言い方も習いましょう。ね。私たちはこれこれしますかそれからね、あとしませんという言い方もあります。アディニンミンディカフェコンティス私たちはカフェコンティス、っていう喫茶店に行くんですかっていうふうに聞いてます。これは吉見さんが一緒に散歩に行く、フィアンさんに、私たちってカフェコンテンツに行くのっていうことを聞いてるわけなんです。そういう疑問文です。で、言い方は、ね、アディニンっていうふうに、これがパターンなんですね。例えば他にも、私たちは今日仕事に行くんですかっていうのは、アディニンミンデルクワイスヘズユっていうふうにね、聞きますね。で、その答え方が、アディン、ナーカディンと答えます。で、これはもう皆さんだんだん、もう分かってきたと思うんですけども、今、その前のページで紹介したアディンってありますよね。このボットという動詞の一人称複数形です。で、その前で紹介したのはラディニンという言い方です。ね、これで私たちはこれしますという言い方になるんですが、この R を取っちゃうと、ね、私たちはこうするんですかしますかっていう、ね、疑問文になっちゃうわけなんです。もう単純です。R を取るだけですね。で、答え方は、私たちはこうするんですかはい、私たちはそうです。っていうふうに答えるわけですから、今度ね、答え方がね、アディンになるんですね。だから、もし固定だったらアディン。そうでなかったら、ナーガディンというふうに答えます。これが疑問文の作り方です。さて、ちょっと、頑張ってついてきてくださいね。もう一つ新しいことがあります。はい。私たちはこれしませんっていう言い方なんだけど、ね、前のが、今回いっぱい否定文の作り方やってますけど、それとパターン同じです。ね、こうやって、ダティニズムアンって言うんですね。ちょっとこれ読んでみると、私たちは今日仕事に行きません。ね、ミンデルグワイス
と has you の部分は上と同じですからね。このね、ダディニゼマンっていうところが、ね、パターンになってます。ちょっと一回読んでみましょう。ダディニゼムアンミンデルクワイス has you ですね。はい。で、その説明ですけど、ね、同じアディンっていうのを使います。だけど、R じゃなくて、do がつくんですね。で、私たちっていう言葉がついて、これ死語ですね。それで、否定の要素の them をもう一回言ってですね。で、あと an をつけて、ね、こういう形になるわけです。だから否定文の作り方はね、私たちはとか、あなたはっていう時と全く同じです。はい。ちょっとこの例文読んでみましょうかね。私たちは今日街まで歩きますか？歩くっていうのは kerzet ですよね。で、街へっていうのはね、ir tre っていうんですね。読みましょう。Adinin kerzet ir tre heddiw? Nagadin. Dadini ddim yn cerdded i'r dre. Radinin gari i'r dre. ケルゼ歩いていくんじゃなくて、運転して街まで、車で行くんですよってことですね。はい、こういう文です。じゃあこのね、ダデニゼマンっていうのね、この言い方とちょっとね、練習してみましょう。じゃあ行きますよ。じゃあさっきと同じ、絵は同じです。じゃあまずね、最初、疑問文の作り方ですね。はい。あ、そっか。あと否定。あ、そっかそっか。いきますよ。じゃあ読んでくださいね。後に続けて発音してください。Adin minder ysgol heddiw? Adin. Radin minder ysgol heddiw? じゃあ次。街に行くってやつですね。はい。Adin minder dre heddiw? Adin. Radin minder dre heddiw? 次。公園です。はい、私たちは今日公園に行きますか？ Adin minder dre heddiw? じゃあ今度これはね、否定文で答えましょう。いいえ、私たちは今日公園には行きません。Nagadin. Dadin ni ddim am mynd i'r parc heddiw. じゃあ代わりに、まあちょっと文おかしいけど、これね。私たちは今日公園に行きます。Radin ni mynd i'r parc heddiw. はい、次。今日は仕事に行きますか？ Adin ni mynd i'r gwaith heddiw? 否定文で答えます。Nagadin. Dadin ni ddim am mynd i'r gwaith heddiw. で代わりに、私たちはミンデルシネマ、ね、映画に行きますって答えましょう。ラディニンミンデルシネマヘディウ。はい。はい。ちょっとここでね、3の6、ちょっとこの he っていう言葉についてちょっとね、話をしたいと思います。この he って言葉って、実は2つ意味があるんですね。あなたって意味と、あなたたちって意味があります。会話の中で、ダビッツ君がよしみさんに、アディヘンミンディカフェコンティスっていうふうに聞いてます。これはね、訳見ると、あなたたちは、だから、よしみさんとヒアンさんは、あなたたちはカフェコンテストに行くんですかっていうことを聞いてるわけなんですね。で、このアディヒンの部分って、その前にあった、あなたはこれこれしますかっていう時のアディヒンと何も変わらないですよね。ね。はい。で、同じなんだけど、もう、文脈によって、ある時は、あなたはってことを表し、ある時は、あなたたちはってことを表すんです。こうやってこの表を見るとね、こちらを見ると、ね、このアディヒーっていうのが、実は二人称の単数、あなたはこれこれしますっていう意味と、ね、ここにはもう同じ形が出てて、あなたたちはっていう意味にもなるわけです。はい。だからこのね、アディヒーができてきて、文脈によって、どういう意味なのかっていうのを考えないといけないわけなんです。それで、ね、例えばね、アディヒンシャラットムライクって聞きますよね。で、この意味って2通りあるわけですよ。あなたはカムリ語、ウェールズ語喋りますか？
かもしれないし、あなたたちは、ウェルズ語喋りますかかもしれないんですね。で、もし、この、問いが、あなたたちはウェルズ語喋りますかっていう問いだとしたら、答え方はどうなるか。どうやって答えるかっていうと、ね、ここたくさん人がいますよね。だから、これあなたたちはっていう意味だというふうに考えてくださいね。答え方は、do じゃなくて、adin となるわけです。adin で、radinin syaratem raik。ね。はい。私たちはカムニ語を喋ります。こんな風な答え方になります。はい。じゃあちょっと練習してみましょうね。はい。あなたたちは今日街に行きますか？はい。Adichem minder tre heddiw。じゃあ、はいで答えてください。Adin radinin minder tre heddiw。これですね。じゃあ次行きましょう。あなたたちは今日授業に行きますか？Adichem minder dosbarth heddiw。答えはどうなりますか？ Adin radinin minder dosbarth heddiw。こうなります。では次。これは、あなたたちは今日散歩に行きますか？これ一人しかいませんからね。これ二人の会話だから、あなたは今日散歩に行きますかって意味ですから、それは答え方どうなりますか？はいだとしたらば、do ですね。一人だったら、do です。do raduin mindam drohediu。じゃあね、私たちがこの二人に、あなたたちが今日散歩に行くんですかって聞いてたとしたら、つまりあなたたちはだったらどうなるかっていうと、adichin mindam drohediu。adin radinin mindam drohediu。ね、こんな風な答え方になるわけです。だからね、アディヒンっていうのは、ね、ちょっとこれからは、要注意です。ね、どっちの意味かわかんないから。ね。はい。ではね、最後、3の7で、ここもちょっと新しいことで、多分ここが一番、今日の一番ポイントを置きたいところです。それで、どこどこへ行きますっていう表現です。で、行くっていうのは、mind っていう動詞です。で、それで、これね、カエルバルディンってカムリの南のところにあるんですけど、このカエルバルディンっていうところに行きますっていうのが、ラドゥインミンディカエルバルディンって言うんですね。ちょっとこの表現をやります。まず最初に、この答えを言うための質問文からいきましょう。だからあなたはどこへ行きますか？今日どこへ行きますかだったら、最初にね、どこどこへってことを表す、ね、イープレっていうのをね、使うんですね。これを使って、イープレラディヒンミンドっていうふうに言います。この時ね、イープレだとかラってつくんですね。だから、それちょっと気をつけてください。で、ここ、イープレラディヒンミンドっていう質問に対して、じゃあ、はい、私は、どこどこに行きますっていうふうに答えるときですね。で、これっても結構ね、どこどこ行きますっていう表現も結構習ってるんですね。例えば、イープレラディヒンミンドラドゥイミンデルグワイズ。ね。私は仕事に行きます。とか、ラドゥイミンデラスコール。これちょっと新しいかな。学校に行きます。とか、ラドゥイミンデルトレ。私は街に行きます。ね。ラドゥイミンデルシネマ。っていうふうに、こういう表現はもうね、結構やったんですね。で、ちょっと今日新しくやるのが、地名が出てくる。だから例えば、アベラスベスっていう場所があるんですけども、ね、私はアベラスベスに行きますだったら、まあ普通に、ね、いの後にアベラスベスっていう言葉を言えばいいんですね。アベラスベスって長いのでね、結構こうやって役所で言います。ね、ラドゥイミンディアベル。ね、ラドゥイミンディアベルっていうふうに言ったりするんですね。で、ちょっとじゃあ次のページ行って。例えば、アベラスビスみたいにアベルで始まっている別の地名で、アベルテイビーってとこがあります。ちょっとまずこのね、地名を発音してみてください。アベルテイビー。アベルテイビー。これカーディガンっていう名前の地名です。場所です。で、例えばね、私、ここに行くとして、ね、イブレラディヒミンドに対して、ここに行くんだったら、ラドゥイミンディアベルテイビーっていうふうに答えるんです。なんですが、
ちょっとこちら教科書の、51ページにありますが、この地名がね、ここに載っている子音で始まるときは、音がいの後でね、前詞のいの後で変わっちゃうんですね。ちょっとこの変化のパターンっていうのは、これ、いというね、前詞の後だけじゃなくて、いろんな時に起こるんですね。で、この変化のパターンを何音化って言います。ちょっとこれをね、時間かけて結構ですので、覚えていってほしいんですね。この何音化ってね、大きく分けて3つのパターンがあります。まず、プットクっていうね、音です。これは、音声学だと、破裂音ってですね。で、無声の破裂音っていうのは、有声のブッドゥグに変わります。で、逆に今度ね、ブッドゥグ、このね、4番、5番、6番、ブッドゥグって始まる地名は、それぞれ、v、それから、v、でね、g はね、グの音はなくなっちゃうんですよ。これが2つ目のパターン。で、最後、7、8、9っていうのは、まあちょっと寄せ集めですけど、む、っていう、これで始まってる地名だったら、それぞれ、v、l、r っていう風に変わるんですね。ちょっとこの地名、ね、一個一個ちょっと読んでみましょうかね。ポンタプリーズ、ティーゼウィ、カムリ、バンゴル、ディンビヒ、グイネット、マッハンセス、サンデイロ、ヒダヘン。ヒダヘンっていうのはね、これだけはちょっとイングランドの地名で、オックスフォードなんですが、これがこういう全部これ文の中のいの後で、ね、現れると、こんな風に最初の子音が変わっちゃうんですね。はい。じゃあちょっとね、これ、それぞれ、今日以降のスライドで見ていきましょうか。はい。じゃあちょっとね、読みますので、後に続けて読んでください。まずこの地名からいきましょう。ポンタプリート。ポンタプリート。こうやってね、ポンタプリって確かに本当にこういう、ポントって橋って意味なので、で、橋があるんですね、こうやってね。はい。あなた今日どこ行きますかで、ポンタプリーズに行きます。だと、こうなります。後に続けて言ってください。Ible radiciment raduimindi bonta prit。はい、じゃあ次。T デウィ。ね、これはウェールズの、守護聖人のデウィにちなんだところです。T デウィって言います。はい、ここのパターンですね。これは D に変わってしまうので、はい。じゃあこれ後で続けて読んでください。Ible radiciment raduimindi D デウィ。次行きましょう。はい。くの音はグって音に変わります。例えば、カンムリ、ね、ウェールズですね。はい。ここに行きますだったらどうなるか。Ible radiciment raduimindi Gymru。はい。じゃあ次行きましょう。バンゴール。はい。はい。じゃあそこのこの4番ですね。これは、フっていう、ブって音に変わります。では読みましょう。Ible radiciment raduimindi Bangor。はい、では次に、ディンビヒという地名ですね。まずこの地名をまず発音してください。ディンビヒ。ディンビヒ。はい、では、ここに行きますというね、文を作ってみましょう。で、ここはちょっとバリエーション加えて、ラディニンというふうになっています。いきます。イプレラディヒミント。ラディニンミンディ、ディンビヒ。ラディニンミンディ、ディンビヒ。はい、では次です。グイネスですね。グイネスっていうのは、一つの中とか都市とか村とかの名前じゃなくて、この地域一体のことをね、グイネスって言うんですね。はい。ここに行きますという文にしましょう。はい。Ible radiciment raduimindi Gwynedd。ね、ここに見ると分かる通り、グで始まる地名の場合は、字が起こっちゃいます。はい、もう一回読みましょうね。ラドゥイミンディ・ウィネット。
次行きます。はい、次の地名です。これちょっと長いんですね。マッハンシェス。マッハンシェス。ですが、これちょっと長いのでね、こういう単語は、こういう地名はね、こうやって分けて、これ実際ね、こうに分かれるんですね。マッハンシェス。マッハンシェス。マッハンシェス。で、こんな風に分けると練習しやすいかなと思います。では、行きましょう。イプレラディヒンミント。ラディニンミンディ、ワッハンシェス。はい、M はね、ブーって音に変わってしまいますので、こうなります。もう一回行きましょう。ラディニンミンディ、ワッハンシェス。はい。では次行きます。はい。この物語の舞台になっている、会話の舞台になっている場所です。シャンベット。シャンベット。で、この正式な地名は、シャンベット・ポンテセファンと言いますけど、これが短くなって、シャンベット。シャンベットと言います。では、これで言ってみましょうか。イプレ・ラディヒンミント。ラドゥインミンディ・ランベット。ラドゥインミンディ・ランベット。ですね。はい。次行きましょう。ちょっとこれ、テキストにはヒダヘン。これはね、イングランドにあるオックスフォードなんですね。とも、こういう地名もあります。RH で始まる地名はいっぱいありますが、これで言ってみましょう。フライアドゥル。これは滝って意味でね、近くに滝があるんですね。フライアドゥルです。フライアドゥル。はい。では、読んでみましょう。イプレラディヒミント。ラドゥイミンディライアドゥル。ラドゥイミンディライアドゥル。で、これはね、RH っていうだと、フルなんですね。だから、ゆっくり発音すると、フライアドルなんですが、このイの後だと難音化が起こって、H の要素がなくなっちゃって、イライアドル。ね。ライアドルがイライアドルっていう風になります。ちょっと本当に微妙な変化なんですけど、とにかくスペリングではね、これ変わっちゃうので、ね、ぜひ時間かけて慣れていってくださいね。はい。51ページのこの難音化のパターンで今全部やりました。それで、灰色の表の中に見ると、この地名の前に、この変化してしまった前に、地名の前になんかゼロみたいなね、印が、左肩にありますよね。で、ちょっと皆さん、この単語は頭の子音がこうやって変化しちゃった形ですよってことがわかるように、丸をつけてました。これはね、この本の中での表記です。でもね、実際のウェールズ語では、一切そういうのはありませんので気をつけてくださいね。例えばこれ、看板なんですけども、これ、Welcome to Wales っていうのは、クロイソイガンムリってなってますよね。何も丸印象が当然ありません。それから、カエルディーズようこそ、Welcome to Cardiff だったら、クロイソイガエルディーズ。ね、G の前に何も出てますよね。それから、これね、これ書いてあるのは、シャブルゲスでライブラリなんですね。図書館なんですね。だから、ディンビーフっていう街の図書館へようこそっていうことなんですけども、クロイソイラブルゲスディンビーフ。ね、これも印ありませんよね。ね、なので、この丸印はこの本の中だけでの、ね、慣用ですので気をつけてください。で、この難音化っていう現象って、ウェールズ語だけじゃなくて、他のね、ゲール語とかブルト語っていう、ケルト語書語ってあるんですけども、そこで一般的に見られる現象で、なんか、特定のね、前置詞の後にある単語が来たり、ある文法的な機能を持ったりすると、その語頭子音が変化する現象が、全般で、ケルト語全般に見られます。で、実はね、その変化って今回紹介したのは難音化っていう音なんだけど、変化なんだけども、実は3種類あって、微音化と大気音化っていうのがあるんですね。ちょっとこれはおいおい説明していきます。で、日本でもね、日本語だってこれって全くないわけじゃなくて、こういう現象って、株式会社って言わないで、株式会社っていうふうに言って、会社の前のね、区が、こうやって濁りますよね。だから、こういう、なんかその単語と単語がこうやってくっついたときに、ね、こうやって同じ一つの語だよってことを示すために音が変わることって結構あるわけですよ。その接点のところで。なんだけど、こういうケルト書語だと、この音の変化っていうのがもう文法の一部になっていて、地名まで変わっちゃうんですね。だから非常に不思議な現象なんです。でね、これ、ウェールズ語の単語に対して起こるんですね。だから地名だったら、ウェールズ語の
地名だったら起こるんですけど、外国のそのウェールズの外にある場所の、だからウェールズ語じゃない地名、例えば東京とかね、そういった単語、地名には起こりません。だから例えばね、会話の中で、アディニンミンディカフェコンティスっていうふうにね、聞いてます。私たちはカフェコンテストに行くのって聞いて、フリアンはラディニンミンディマークレインっていう言葉を言ってます。で、このカフェコンテストがマークレインってこれ英語の単語なんですね。だから、英語の単語に対してはね、普通は起こらないです。ね。で、だから同じように東京だったら、私は東京に行きますだったらね、ラドゥインミンディ東京っていうわけです。ただ中にはね、ラドゥインミンディ東京みたいな感じで言う人もいますけれども、ね、基本的にはウェールズ語の、単語に対して起こる現象っていうふうにね、知っておいてください。はい。では、これで終わりです。ご苦労様でした。長かったですね、今日はね。はい、ご苦労様でした。